家が一番いいんですよね。本当は家で家族と一緒に過ごしているっていうのが本当は一番いいんですよね。多少住み心地が悪くても使い勝手が悪くても家で暮らすっていうのが本当は一番望ましい、一番いい。自分のお子さん、お孫さんたちと一緒に過ごしになるのは。しかしそれができないので、こういう老人ホームにいらっしゃってる、ここのところに住まれてる。であれば過ごしているところの住空間、そこで過ごしているところの生活の雰囲気感をここでも実現できないかなっていうふうなことなんですよね。もうそこに移り住むと友人もいないし家族もいない、顔なじみの者が誰もいないので不安なことがいっぱいあるんですよね、新しく入られたご入居の方には。なのでそこで従業員がいかに家族と同じような目線感覚で関わるかっていうことによって不安を取り除いて差し上げて居心地よい空間を提供できて、でここに入ってよかった、ここで住んでよかった、あなたたちと一緒に折れてよかったっていうふうな気持ちになっていただいて長くお住まいいただける話なんですよね。たまたま、まあ、そのもともとお住まいであったお家が住友林業のお家であって、そこの家に住んでおった時に非常にいい印象を持ちだったみたいなんですね。住友林業の家がやっぱ木を大事にしているお家なので、今度老人ホームに入る時もやはり住友林業が作ったホームに入りたい、そこだったら安心だろうっていうふうなお話が多々あるんです。見学にいらっしゃったお客様がここに入って本当第一声は明るい、綺麗ですね、明るいっていう言葉が多いんですかね。木の香りがとてもして落ち着くとか言われることもありますね。本当にこの見学にいらっしゃってとてもあったかく感じますっていうふうに言われるんですね。それはきっと住友林業が作った家だからそういうふうなお話をいただけるのかなっていうふうにとても感じます。